さあ始まりました、広田雄大の町田100人対話、はい、始まりました。よろしくお願いします。お願いします、はい。本日はですね、僕が中町にある豚骨ラーメン屋さん麺屋風さんにお邪魔させていただいております。ゲストとして麺屋風さんの店主の渡辺さんにお越しいただきました。改めましてよろしくお願いします。よろしくお願いします。渡辺さん、簡単に自己紹介をお願いします。麺屋風の店主の渡辺と申します。ラーメン屋やってますよろしくお願いします。お願いします。風さんはいつからやられてるんですか？もうちょうど7年ぐらいですね。7年、うん、そう、7年前っていうと今から2015年ぐらいから始められてるということ で、どうして町田をその出店の場所として選ばれたんですか？たまたまっす。たまたま。いろいろ探したんですけど、やっぱ、町田ラーメンの町っていうイメージもあるし、まあやるなら町田かなっていう、それももちろんありますね。確かにラーメン屋さんのイメージ強いですよね、町田って、はい。どうしてその中でも豚骨ラーメン屋さんを始められたんですか？とにかく好きだったんですよ、豚骨ラーメン。豚骨ラーメンが、そうなんですね。でも豚骨ラーメン美味しいですもんね。もう衝撃を受けましたね、初めて食った時は。どちらで初めて？八王子で食べたんですけど、そこから今までそこまで豚骨ラーメンって食べたことなくて、そこで初めて食べた豚骨ラーメンがもう衝撃受けて、こんなラーメンあるんだっていうとこから好きになってて、で最終的に修行に出てっていう感じですね。なるほど、修行に出られて、で7年前に独立されたっていう感じなんですね。ちなみに風さんに置かれているラーメンなんですけど、こんなところこだわってるよとか、こういうところを、すごく頑張ってるからちょっと知ってほしいみたいなポイントあったら。自家製麺で、これは食べやすい、博多とはまた違う、博多系のとは違う、ちょっと滑らかな麺に仕上げてるかなって自分では思ってます。そうなんですね、はい。じゃあ麺もご自分で作られてるんですね。はい、小麦粉から。小麦粉から。わあ、すごいですね。なんか僕今まで何も考えずに食べたのがすごい申し訳ない。そう、考える必要ないです、お客さんは。僕もよく来させていただくんですけど、本当に美味しいラーメンを提供していただいて、はい、ありがとうございます。なんか食欲がない時とかでもさっと食べれちゃうんですよね。なのでそのちょっと元気ないなとか、ちょっと今日 あんまり調子良くないなっていう時とか、風さんをさせていただいて、ラーメン食べて元気をいただくっていうのをよくしているので、また今後ともよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。じゃあ最後になりますが、渡辺さんにとって町田とは何かっていうところで終わりたいと思います。町田は、そんな難しく考えたことなくて、言っても戸様なんで、ね、町田で生まれ育ったわけじゃないから、どこがいいとか、行政が何がいいとか、ね、福祉がどうだけ優れてるかとかも知らないけど、人があったかい間違いない。ご商売されててそう思うっていうのは本当に間違いないですね。確かにそんなところかな。いやでもそんなあったかい町田市に、こんないいお店があるっていうのは僕にとってすごく嬉しいことなので、また引き続きよろしくお願いしますぜひこちらこそ、ということで、本日は麺屋風さんの店主、の渡辺さんにゲストとしてお越しいただきました。皆さんご清聴ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあね。